新型コロナウイルス感染症対策フレイル予防について。フレイルとは、年齢とともに心や体が弱くなり介護が必要になりやすい状態をフレイルと言います。長期化する新型コロナウイルス感染症の影響で、外出を控えて自宅にいる時間が長くなり、社会とのつながりを失うことでフレイルに陥りやすい環境になっています。フレイル予防のため、散歩や身近な人と会うなど外に出かけましょう。新型コロナウイルス感染症において最重点の感染防止対策は、マスクと距離の徹底です。